僕が見られちゃう。はい。そうね、何回も起こしてもね、全然起きてくれなくって声はかけてるんだけど。さっき通った時はもう大声で歌ってた。あ、そうなんだ。寝ながらですか？まあね、これ。そうで、ぐるっと回って、来たらまた。そう。あらら。けど、酔っ払って寝てるだけでよかったと思って。まあ多分そうでしょうね。酔っ払って大変だ。こっちも大変だ、ちゃんと途中で。運転しちゃったりね。とは言うんだけど、全然それから何の返答もなくいびきかいて、もうちょっと待ってね、救急車来るからもうちょっと待ってね、いいよ、もうちょっと待ってね、もうちょっと待って、もうちょっと待って。10分ちょいぐらいで来るんじゃないですか、救急車10分ぐらい。電話したかわかんないんですけど、財布もお金も落ちてるし、来たかな。よかった。寝てるんだったら警察の方が良かったね。近く困りますよね。倒れてるからね。
かります。いいよ。いいよ。わかります。オッケー。ここはお家じゃない、お家じゃないですよ。外ですよ。ここ外外。兄さん、兄さん、頑張っておって。お家は一人暮らし？誰かいる？どなたいるの？わかんない？他の人いるなら連絡してもらう？また対応しますので。ありがとうございます。どうも。あ、いえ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 。